今年のゴールデンウィーク期間中の新幹線の利用者数は去年を大きく上回り、コロナ禍前の9割近くまで回復しました。 JR 東日本によりますと、先月28日から今月7日までの東北新幹線那須塩原郡山間の利用者数は去年から30万人ほど増えて、およそ97万人でした。山形新幹線福島米沢間も3万人ほど増えて9万7千人ほどと、いずれもコロナ禍前の2018年と比べて9割近くまで回復しています。 JR 東日本が行動制限もなく天候にも恵まれたことで利用客の増加につながったと分析しています。